ジャススティッチはジャスミン、スティッチはスティッチ。スティッチどこ？それクマさんだよ。コリ。ジャススティッチはスティッチ。あそこにあるよ。隠れてるよ。ほら。カーテンの後ろだ、カーテンの後ろ。ほら。あった？あった。またいで。またいで。こっちまでちょうだいよ。こっちまでちょうだい。あ、いい子ちゃん。また取られちゃうかな、子供らに。行くよ。じゃあ行くよ。はい、こうやってママの邪魔をされます。あれ、スティッチは？どうする？スティッチ持ってきてくれる？クマさん。今は弟のチョビです。チョビちゃんは向かっていきますよ、ママに。はい、お兄ちゃんのモンゴも参加。チョビちゃん、ママ教育してね、しっかりね。